ピカチュウ。はい、今日はですね、マーマンのソロトロフィーをやろうと思います。裏をトロールにしました。臭いタックでございます。トロールアビリティ2まで吸ってて、スキル発動率が少し上がってるので、期待が持てると思います。マーマンは23レベルなんですけど、臭い水8にしてますけど、減少時間が長くなるだけなので、防御ダウンの能力は臭い水10と変わらないんですよ。だから、なんでストーブなるの？だから臭い水さえ入れてくれればそれなりに活躍してくれるんじゃないかなと思ってやっていこうと思います。はい、やっていきましょう。大型引けなかったー。どうすんのこのお札。きつすぎるでしょ。マーマンとね、トロールが防御ダウン入れて大型すら倒していくっていうところをね、ちょっと見せてあげたいですね。はい。砦は取らないとこれ厳しいですね、かなり。で最近なんか、古代魔導士でしたっけ？っていうのが販売されたらしいんですけど、販売されてないのかまだ。なんで取られるの？販売されるんですけど、あれはもう、みんなも言ってる通りぶっ壊れですよね。かなり。っていうのは僕の中でも確かにあるかなっていう気はしてるんですけど。さすがに耐久とか少ないとか、そういうのがあるのかなっていう思ったら、そういうわけでもなく、なんか、あれですね。本当に強いキャラですよね、あれ。サムライビートルどうするのっていう感じですよね。持ってる側からしたら。悲しいです、ほんと。ただ、まあ何かしらの弱点はありそうですよね。うん。あの性能なら。例えば、状態以上に強キャラは大体弱いから、状態以上に弱いとかそういうのがある気がします、僕は。なかったら、何かしら。あとは、火力キャラとかね。公式の動画で火力キャラ当ててる人いなかったから。火力キャラ、嘘でしょ火力キャラ当ててきたり。え、なんだ？話がごちゃになっちゃってる。早速、マーマン使っていきましょうか。やった、大型一人得しましたね。火力キャラに弱かったりとか、そういうなんか、何かしらのアンチはあると思いますね。無効化だったり。無効キャラだったりか。全然会話まとまってなくて申し訳ない。喋りながらやるの難しいんですよね。喋りながらやるの難しいんですよね。これちょっと動画見返して、トーク下手だったら、何言ってるのか全然わかんないですよね、今。トーク下手だったらちょっと、ボスにしよう。だいぶひどかった気がするな。でもなんだかんだなんか勝てちゃいましたね。何だったんだろう、これ。この試合の解説何にもしてないけど。はい、2戦目ですね。やっていきましょう。もう少し古代魔導士、僕小玉って呼んでるんですけど、小玉についてもう少し語りたいんですけど、即死の上位互換的なスキル、レベルの上位互換だとか言われてますけど、忘れちゃいけないのはサムライビートルのことだと思うんですよ。僕はサムライビートルスキル発動して奪ってから倒せるかもわからないのにっていう部分があるじゃないですか。それで同じ古代魔導士と同じ召喚数ってどういうことですかっていうのは僕の中でちょっとだけあって、このゼウスなんとか中型だけで倒したいですね。もう厳しすぎるなっていう。まあアビリティまで作ったらそりゃもちろん強いんですよ、このメイラン。もちろん強いんですけど、あ、ヴィーナス多いですね、かなり刺さる。これマーマン3連撃。いけ！マーマガタレ！そう、アビリティまで作ったら強いんですけど、今の環境だったら、なんかビートル使って使わないで、ん？ビートル使って古代魔導士使わないみたいなことがないですよね。古代魔導士出ちゃったら。すごいな、マーマン。マジで使えますね。これ23レベルなんですよ。やるな。体育がいないから、スライムで落としたいけど。無理かなぁ。いや、もうなんか、ステータスが23レベルのステータスで、前のステータス情報前より多いらしいですね。前から持ってたからから、型から聞いたら、ところ。だから、まあまあ、23でも全然使えるので、今から育てるのもおすすめだと思います。全然勝てますね、こんな、家庭でも。うん。あと、ペンギンを攻撃力フルにしてみました。1800ちょっとになったのかな、はい、それも強いと思います。
いや、なんかひどい実況で申し訳ない。言葉が全然まとまってない。ダメかもしれない今日。トーク力のない試合が続いてしまって申し訳ないです。やっぱ別のこと話しながら試合っていうの難しいですね。一回やってみたかったんだけど全然できないから、もう今後やることはないでしょうね。はい、じゃあ真面目な実況やっていこうかな。あの大型あえてちょっと引かないでちょっとピックしていってみたんですけど、ラビットとマーマンの相性がよ、ああ何やってんだ。まあいいや、このまま圧かかってくれればいいでしょう。このデビルとかにあのサポートしていきたいですね。マーマンとかで止まんないな。これ中型固定の辛いところっすね。大型来てからが本番っすね、この場合。あ、いいですね、アンチが刺さってる。オッケーオッケー。そう、このマーマンの援護が入ると結構倒せるからな。いや、ラビットが強い。これ1匹目ですよ。全然マーマンと一緒に歩いてるだけで全然勝てるっていう。大型が全然出てこないから、このままコストどんどん奪いますね。よっ、まあもうこれ2匹ずっと生きてますからね、かなり使える。嘘でしょ、それはきついわ、これ無理っすね。これどうやって止めよう、無理でしょ。進めましょう。ゾンビがやられた。いや、まあまあ強っ。23レベルじゃないでしょこれ、もはや。あのデビルはまあラビットとマーマンで止めることはできるんですけど、これは攻めた方がいいですね。スルーしても間に合う。デビルの弱点は火力がないことなので攻めちゃいます。アンチも刺さってるんでね、もうこのラビットも止まんないんで、もう攻めちゃいます。うん、あ、コング天才か。止まりましたね、ラビット。いやー、素晴らしい、完全勝利。ありがたいな。強っ、この固定強いですね。意外とトロールが何をしたか全然見てないけど、ラストかな。いや、紙札来ましたね。でボーナス3倍とか、これはいただいちゃいましたね。取りでさえ取れれば勝てると思います。取れないか。いや、ちょっと落ち着いた実況で特に面白いところもなくっていう。まあたまにはこういうのもちょっと許していただけたらなっていう。なんか全然盛り上がらない試合でも申し訳ない、本当に。いや、なんかあれですね、ちょっとずっと寝てたんですよ今日。10時間ぐらい寝て、嘘でしょ、打ってくるとは思わなかった。寝たのにまだ眠いっていう、なんかちょっとやばいですよね。体調不良かな。怪しいですよね。あ、このマーマンがウィッチをね倒しづらいですね。ウィッチこれで倒せないから。臭い水入れてくれましたね、えらいえらいえらい。お、デビルが出てきた。このデビルがね、臭い水入るとだいぶ体調減るんですよ。デビル苦手な人はマーマンを、まあ、マーマンじゃなくても対処法たくさんありますけど、マーマンおすすめしますね。いたら、はい、手札に来てたら。こっちの札、クラーケンとリリスっていう、最近なんかマルチだと遠距離大型流行ってるんで、はい、かなり使いやすいですね、持ってて。あ、そうか、ウィッチ、あれか、魔導騎兵に強いのか。やばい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 。これもうさ、大型進撃ばっかりだから、こうやって攻めていくしかないんですよ。またなんかダメージレースっぽいのになりそうっすね。まあまあ長そう。これカマ入んないよね。やめてくださいよ。いやー、今のは触らせた僕が悪いんですけどね、完全に。完全に油断してましたね。ただトレントが前に連れたから、こっち側を攻めましょうか。いいっすよ、ペンギンが。砦を削ってうまいこと取れましたね。ただ第2は全然見てなくて取られた。もうこっち攻めるしかないんだよな、札的に。あー、リリス出てちゃったか、どうしようかな。クラーケンこっちだし、ちょっと今ペンギンを生かすみたいな、このラインのペンギンを生かすみたいな、はい、いやー、でも難しいな、これ。ちょっと火力が足りてないですね、こっち側の。うわー、剣士負け、なんで。出し方悪かったですね。ここの1コストはでかい、かなり。さあ、かなりいい勝負になってますが、どうでしょうか。いやー、これ負けたな。ちょっと臭い軍隊ってなんだ。なかなかいい勝率を誇ってましたが、最後は負けてしまうということで、はい、まあいいオチがついたのではないでしょうか。というわけでこの動画は終わります。ひどいな今日、申し訳ない。ひどい動画で、トーク力磨いて頑張ります。お疲れ様でした。